ね、こちらの表題の論文について、吉澤が紹介させていただきます。まあ、この論文はそのクラウドソーシングで、まあ今回使うのはその共産省で、その2つのまあ単語がまあある、まあ、同じその単語っていうかエンティティをまあ参照しているとか、省とかそういった話なんですけど、そういった、中策が作られた、共産省での、データセットの、ための、クラウドソーシングのための、確率グラフィカルモデルを、提案したものになっています。で、その質の異なるあのデータっていう、クラウドソーシングはその専門家に安定としてもらうわけじゃないので、そういったものをちょっと、意識して、したいってことで、そういったものを疑似的にといいますか、シミュレーションして、データを生成して、モデルに入れてっていうものになっています。で、提案モデルは、データの、そういった、質みたいなものを考慮して、従来の、モデルよりも、いい精度、いい、F1 値、など、優れたスコアを出したって感じです。イントロダクションです。共産省、今回はその、談話の、データセットを使っているらしいんですけども、談話のみに限らず、文章理解といいますか、そういった、自然言語処理、全般において、非常に重要ということで、現在は多分音頭ノーツっていうんですかね、こういったものを、元にした、中規模のデータセットが、シェアードテストタスクの2012年のものがあって、で、この共産省の、解析の、タスクだと、もうほとんどの、研究だと、これを用いているということで、しかし、これだけこのデータセットだと、もちろん適用できない言語とか、ドメインっていうものはもう多くある。で、そういったデータセットを、安定化したデータセットっていうのが求められるんだけども、それをじゃあ、モデルが学習できるだけの、その大量のデータセットっていうものを、専門家だけが作るっていうのは、データサイズにやっぱり限界っていうものがあります。そこで、クラウドソーシングっていうことが求められるんですけども、どうしてもそのアノテータことにおいて、ちょっと省が、アノテータが違うみたいな感じで、結局その、その辺がうまくいかない。で、従来は単純な、じゃあこのアンテータの仕方が多いから、これで省が、とか、共産省が、つくみたいな、そういった、多数決で捉えてきたらしいんですけども、それだと、いろいろそれって要するにその専門家じゃないのでそれって本当なのみたいな、それは大丈夫なのかみたいなことになって、近年、効率的な、そういった、方法はないのかなという研究が行われつつあるらしいです。で、本研究では、そのアノテーターの、精度っていうものを、うまく確率みたいなものに落とし込んでやれないかなってことで、クラウドソーシングですね、クラウドソーシングの省の注釈、共産省の、注釈をする、その集約をする、その、メンション、ラベルって言った方がいいんですかね、そういった、ペアのベースの確率モデルっていうものを提案しています。で、これが、今回提案している確率的グラフィカルモデルなんですけども、最終的な、なんていうんですかね、出力といいますか、どういった、単語がその、省をアノテートされるかみたいなのが、ここになっていて、そこを、アノテートされるかされないかの、ベルの異分布になっています。で、それのその、超液自然分布ってわけじゃないですけども、ベータ分布ってものが、他のところは、で定義してあります。この J っていうのがあのデータになっていて、あのデータが、このアルファとベータ、アルファが、
トゥルーポジティブのそのアノテート、まあ、しなきゃいけないところがされてるか、まあ、みたいな、まあ、ものを、を支配する、変数になっていて、で、まあ、ベータというのが逆で、まあ、トゥルーネガティブですね、アノテートしなくていいところがしっかりアノテートされてないかみたいなところを、スカサーバーパラメータになっていて、まあ、そういうアノテーターが、まあ、いくつか持っているということになっています。で、反対側なんですけども、そっちの方に、ですね、まあ、ちょっと順番で前後しましたけども、まあ、その、ラベル の、 その、まあ、誘導ですね、誘導っていうものをについて、まあ、ベータ分布で、まあ、こっちも、まあ、表してあげるということになっています。はい、で、でこの C って、まあ、でまあ、I が、まあ、単語ですね、まあ、単語になっていて、で M が、まあ、ラベルっていうことになっていて、まあ、ここが表すのは、この C って、まあ、先に Z を説明するんですけども、 Z を説明すると、これはそのアノテートっていうのはその単純にそのこの単語と章の関係あるとかだけじゃなくて、例えばそれがそのどれだけすでに存在出てきた単語にアノテートされているのかとか、まあ、そのアノテートの順番、単語の順番、古い最近出てきた単語なのか古い単語なのかとか、まあまあ、そういう情報ですね、そういう、まあ、この後出てくるんですが、そういう情報とか、あるいは、今回他にもラベルとしてその、アノテーターの信頼の度合いみたいな、まあ、信頼の度合いっていうか精度っていうんですかね、そういった、まあ、プロファイルって、まあ、後で説明するので、読んでるんですけど、まあ、そういった、まあ、単純、まあ、アノテーターの他の、まあ、メタ情報って言ったらあれですけど、まあ、ラベルのがなっています。で、C っていうのは、まあ、この Y をこの、アルファとベータでその推論するときの、その、特性関数みたいなふうになっていて、まあ、この C が1、その、アノテートされるべきであると、なっていったときに、その、トゥルー、アルファそのトゥルポジティブのアノテート、トゥルポジティブのそのアノテートをしなきゃいけないところ、ところが支配している、パラメータを使ってベルナイン分布を求める。で、まあ、逆にそうでない時っていうのは、まあ、そのトゥルネガティブですね、アノテートしのベータっていうのを、まあ、これあの、まあ、アルファとベータは基本的に、まあ、基本的にってわけじゃないですけど、あの逆の関係なので、まあ、1引くベータっていうものをやって、まあ、まあ、で、まあ、N が、まあ、単語っていうんですかね、まあ、その、まあ、対応がつくのかっていう、まあ、章の、あれを表すっていうことになっています。で、まあ、そのまあ、このモデルで、まあ、大事なのはそのパラメータの、まあ、推定ってことになるんですけれども、まあ、A とか B とかこの D、E、T、U とかいうのですね、まあ、こういったものを、まあ、まあ、まあ、結論から言うと変分ベース4っていうもので、まあ、エルボー最大化ってことで、まあ、のを行います。で、まあ、まあ、変分ベース法は、まあ、この、まあ、今回、まあ、論文でも細かいところは、省いていて、まあ、今回も詳細は省くんですけども、まあ、この、期待値みたいなのを計算してあげて、パラメータを求めてあげて、で、そのもとで、求めるべき場合ってものを求めてあげる。で、求めて、で、それまた、関数が、まあ、の、下がり具合、まあ、最大化なんで、あれですね、増え具合っていうのを見て、またその場合をもとに、まあ、パラメータを更新する、そういう、再帰的に求めてあげるということです。で、ちなみに今回、その、まあ、ちょっと普通の変分推論じゃなくて、まあ、カーディネート、アセントっていうんですかね、まあ、これ、をやっていて、まあ、これは、その、論文にも詳細書いてないんで、まあ、細かいのは、
話は触れないんですけど、まあ、変分推論って、まあ、一応決定論的だって言われている、まあ、面で良いって言われてるんですけども、そのまあ、パラメータの独立性っていうものを仮定していて、でそのまあ、分布が複雑になればなるほど、まあ、精度が悪化するっていうことが、まあ、言われてます。でそのまあ混合分布ですね、そういったものにはあまり向かないっていうものをちょっと改良してあげたものがこの CAVI になっているらしいです。で、まあ、使うクラウドソーシングデータセットなんですけど、この中、フレーズ、ディテクティブスみたいな、まあ、ダンバーの、データセットらしいんですけど、まあ、これがその、まあ、クラウドソーシングで、まあ、アノテーションされた、まあ、まあ、この共産省とか省の分野では、まあ、数少ない、データになっているらしくて、さっき言った、まあ、他にもいろいろ談話の進駐、まあ、この時、まあ、省をする時の対応をする時にその先行詞なども含めるらしいんですけど、まあ、そういった情報とか、まあ、その他、まあ、5つ、まあ、のアノテーションがされています。でただこれデータサイズが少なくて、まあ、ちょっとどうしてもトレーニングに向かないデータセットということで、まあ、シアートタスクのデータセットから、一時的なあのデータみたいなのを作って、まあ、それでデータを作ってあげようっていうものにがで、それでトレーニングしてあげようっていうこと、まあ、合わせてトレーニングしてあげようというものがあります。でまあそのまあ、さっき言ったみたいに、まあ、こういう言い方が正しいか分からないですけど、あのデータを、まあ、シミュレーションして、まあ、訓練データ、まあ、データを増やそう、まあ、増やそうというか、まあ、あのデータの質を向上しながら、まあ、訓練データを、まあ、生成しようということで、まあ、精度が、まあ、あのデータの精度というか、まあ、0.2 から 0.9 になるようなあのデータというものを混在させるようにします。で、まあそのまあ、要するにそのシェアドタスクのデータセットからちょっと、わざとこう、間違った章みたいな、まあ、ノイズを入れるわけですけど、まあ、そのノイズっていうものをじゃあどうやって入れるのかってなった時に、まあ、一応に、まあ、そういったノイズを入れるのか、あるいは、まあ、その誤りっていうのは直徴的なんじゃないのかみたいな、まあ、考え方あるらしいんですけど、まあまあまあ、直徴的に、まあ、誤り入れるかみたいないうものになっています。でまあ、これともう一つプロファイルタイプっていうものがあって、そのアノテーターの、まあ、さっき 0.2、精度の悪いのから、高いアノテーターまで混在させるって言ったんですけど、まあ、それをどういうふうに混在させるのかってことで、まあ、一応にランダムに、まあ、この申請ディックですかの、プロファイルっていうのはその、まあ、5つのグループっていうものにさっきの、まあ、0.2 から 0.9 の、精度を、まあ、分けて、で、まあ、それが、まあ、まあ、等しく分布するようにする。で、まあ、このプロファイル5つの情報っていうものを、まあ、一応戻しますけど、まあ、この、まあ、Z に当たるっていう感じですかね、まあ、そういった情報っていうものを、まあ、あのデータの情報っていうものを、加えてあげる。でももう一つは、既存のクラウドソーシングの、まあ、その、特徴ですね、まあ プロファイルみたいなもので、まあ、その精度が、まあ、ある一定以上の、まあ、敷地を設けて、まあ、ある一定以上の信頼度である、ものを、適用させるのでものが、こっちの方に、下の方になっていて、まあ、これは要するに、まあ、ある一定以上の信頼度が、まあ、確保されて、まあ、専門家、まあ、レベルとまでは言わないかもしれませんけど、まあ、そういった、一定以上のものが期待できるというものになっています。で、まあ、これ実験しましたということで、まあ、上の方の、何も書かれてないその普通の MPA っていうのが、まあ、ちょっと、多分、しっかり論文なんか明確に書いてなかったんでちょっと、よく分かんないんですけど、多分その、ノイズとかも加えないで、そのデータのプロファイルっていうのも、
まあ、特につけなかったような多分感じになっています。それが多分上のものに ものになっていて、で、まあ、下が、まあ、PD1.0 のテストデータを元に、に対して、まあ、まあのものになって、で、その、まあ、その MV っていうのが、従来の多数決っていうんですかね、まああの普通に、まあ、一番その多いものを取っていくみたいなものとなっています。で、そのまあ、そので、その小王のペアっていうものの、精度っていうものを、あれですね、その、まあ、今回ノイズを加えるようなものをやってるので、まあ、10回行って、まあ、それの平均値と、まあ、標準偏差というものを求めてっていう感じになっていて、まあ、どれを見てもその MPA 提案したモデル MPA なんですけども、それが、まあ、高くなっていると。で、逆にその、その、消耗しないものっていうものが、どれだけの、スコアになっているかっていうのがこちらになっていて、で、それが、まあ、F1 的には上がっていると、ディコードが特にガンと上がっているということになっていて、まあ、優れているみたいなことを石井は、まあ、述べています。で、今度は、シェアードタスクの方の、まあ、テストデータで、まあ、やってみたっていうものですね。で、まあ、まあ、これで、まあ、上の方の、まあ、仕様については、まあ、今回深く触れないんですけど、その、まあ、どういうその、なんですかね、分数というか集合に対して、まあ、プレッションとか技巧とか考えてあげるかみたいなのが、まあ、ちょっと変わっていて、こういう感じになっています。で、まあ、結果見ると、全てにおいてその MPA が、F1 っていうのが、MV よりも平均値が上がっている。で、特にそのあれですね、そのランダムなそのアノテーターじゃなくて、プロファイルで作ったプロファイルに基づいたアノテーターじゃなくて、ある程度信頼を持てる、アノテーターで、まあまあ、これ一応的にノイズを生じさせたものが、まあ、一番良くなっていると、まあまあまあ、一番良くなっているということになっています。で、まあ、まとめになります。まあ、この論文はそのクラウドソーシングの、まあ、小注釈というものを、まあ、効率よくそのアノテーターの、まあ、重み付けではないですけども、まあ、そういった、注釈を集約するための、まあ、確率モデルを導入して、まあ、そのペアの、精度、そして、まあ、相互参照のチェーンというのは、まあ、チェーンというのはもっとその、まあ、さっきの、このデータなんですけど、まあ、もっと大きなその、事象っていう意味ですかね、まあ、その共参照するものが2つとかだけじゃなくて3つとか4つとかあるんで、まあ、そういった、まあ、ペア以外の、まあ、大規模な、ものについての品質においても、まあ、実験を行って、で、まあ、それが多数決で決める従来の単純なモデルよりも優れているということを示しました。以上で発表しました。